サワディーカープタカカープヤッパジャパンです。はい、ということでね、始まりましたヤッパジャパンですけどもね、まずはですね、今日はねゲストをお呼びしていきたいと思います。安田さん、小人の隠れ桃尻です。よろしくお願いします。はい、ということでね、今日はね何をお伝えするかと言いますと、8月のねタイ渡航情報最新ということでね、お伝えをしていきたいというふうに思いますので、前半はこちらのヤッパジャパンで、そして、後半はですねブルックス&ジャパンチャンネルですね、こちらのリンク貼っておきますので、後半はこちらの方をご覧いただければというふうに思います。まずは、はい、あの恒例の、そうですね、はい、レートですよ。一番重要ですね。一番重要なところをやっていきたいと思うんですけど、はい、この8月は、はい、もう何せもうアップダウンがすごかった、はい、ということで、タイに住まれてる方、ずっとね、はい、注目されてる方は分かると思いますけども、はい、これからタイ行こうかなっていう方はね、はい、すごいタイミングが実はあったんです。そうですね。マックス、はい、今ちょうど今日現在が、はい、スーパーリッチさんのレートですね、はい、2340かな、はい、ですね、なんですけど、はい、今日ですね、はい、なんですが、それは2450から60ぐらいまで上がってました、はい、っていうのがね、やっぱあの暴落、ね、株価と暴落があって、はい、ボーンと1日で戻った日が8月の頭の方であったと思うんですけど、はい、あれを受けてですね、円高が少し進みまして、あの瞬間そのタイミングで、そのタイミングでちょっとドドッとね上がってすぐ下がりましたけど、はい、またやっぱそこすぐ下がる、まあ、すぐ下がる。で今2340とか、はい、2300ね、またそう下がっちゃった、はい、昨日が2350とか55ぐらいだったんですけど、はい、まあ、比較的ここで高めになってるというのが今の現状です。そうですね、はい、なんか僕なんかもやっぱり日本から送金とかやったりするんですけど、はい、なんか見ててもあ、ちょっといつも送る金額変わらないけど、あ、やっぱタイガーって増えた感がちょっと出てたんで、はいはいはい、やっぱ上がってるなっていう感じはしたんですよね。でここでだからまた待ってても、あ、まあ、結構ガーンと上がったからね、1周目ぐらいからまたずんずん下がってって、もうずっとぐじょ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 2300台で、もう2360、50、40、こんな形にもなってますから、まあまあ、またこれあれですかね、2300切っちゃうみたいな、切っちゃって、ね、2200台出たんでしたっけね、7月は。あ、そうですね、まあ、ギリギリね、はい、そういうもう2300切るというところぐらいまでにまた戻っていってしまうのかなっていうのが今の現状なので、まあ、待ってても多分上がる見込みはないかなと。そうですね、もうそういうの関係なくもうやっちゃった方がいいですよね、はい、商売しちゃってみたいな、ということなので、もう大量にね資金を持ってらっしゃる方、めちゃくちゃ何百万も買えるような方は ね、これはちょっと考えてタイミングっていうのは大きく、そうです、ね、あるかもしれませんが、ね、20バーツ高くなったからって20バーツが出たって実はそんなことないなと思って、はい、なんかかえって逃避なんか そこ行くよりは、僕も結構在住ね、タイ毎月行ったり来たりしてますけど、その両替のことでなんか10バーツ20バーツ30バーツのところを見てもですね、はい、まあ、10万20万買えるのはもうほとんど意味がなくて、交通時間の方が変わらないと、そうところがありますのでね、はい、一応今はもうだって2340強ですけども、はい、まあ、それぐらい前後であればもう変えてしまいましょうということで、はい、むしろまた落ちてしまう方向に少しずついってるなという流れがこの8月かなというふうに思いますので、はい、やっぱりなんかこのレートがまあずっと悪いじゃないですか、もうずっと悪いの続いてるんですけど、はい、まあ、対日本円と対バーツに関して、でやっぱりなんかこの間、まあ、ちょっと前ですけど5月なんかは、うん、ゴールデンウィークの時期あったじゃないですか、はい、あの時期じゃあ日本人界隈のこっちのですね、はい、街どうだかっていう、うん、どうだったかっていうと、やっぱりお客さん、はい、観光客めっちゃ少なかったですね、少なかったですね、日本からなんですよ、うんうんうん、ああ、でやっぱりそれはおそらくなんですけど、まあ、航空チケットもまだちょっと高いっちゃ高いじゃないですか、はいはい、高いのもあるでしょうけれど、やっぱり円安響いてるのかなとは思うので、もうちょっとあれですよね、戻ってきてくれると。そうですね、今ちょうど私も数日前に日本大阪から帰ってきましたけど、もう大阪すごかったし、あ、外国人、ね、外国人がですね、関空めちゃくちゃ多かったし、この前成田も一瞬国内で移動したんですけど、成田の空港もわんさかいました。そうですね、外国人観光客がめちゃめちゃすごいですよ、ね、だからやっぱりタイに来る便も日本人よりも全然やっぱタイ人の方が多いですし、行き来する時ですね、やっぱちょっと残念な状況でね、日本人がやっぱり海外にあんま出てないのかなっていうのは、やっぱこの為替の状況が大きく響いてるというふうに思いますけども、ぜひね皆さん来られるといいと思います。なぜかというと、やっぱ僕たちね、まあ、じゃあチャンネルもやっててビジネスお互いにやったりもしますけど、そうですね、こんだけ円安が低いから観光で行くためには損してる気はしますけど、そうですね、海外見るとすごいね、やっぱ日本円安こんなにあるんだったら海外に物を売った方がいいじゃんって、あ、そうですね、本当に思います。そうそうそう、人増えてますからね。そうなんです。事実やっぱり僕なんかも仕事で言うと、はい、やっぱタイ人の経営者の人たちが今日本に会社作って、はい、でそこからこう輸出しだすっていうのでやってるっていうケースがありますね、はい、会社も作るところから始めてみたいな。そうです。
なので、まあ、ちょっとここの部分のお仕事のビジネスっていう視点で、まあ、今日本でもですね、まあ、こう正社員だけで働いててもっていう時代になってるじゃないですか。そうですね、副業とか、まあ、物をね、あの日本のものを販売してる、まあ、せどりとか日本のものを買って販売してる人はね、今めちゃくちゃ絶好調ということ で、やっぱ円安になった時にはなんかこう指くわえて待ってるんじゃなくて、そうです、ね、円安の時にはこれをしようと、円高の時には海外どんどん行こうとか、なんかこういうやっぱ世界経済の中でのなんかこうこうなった時にはこうみたいなプランを自分で持ってると、ね、雨の日にはこうする、晴れの日にはここ行くみたいな、なんかそういうの持ってると雨の日になんかずっとじとっとするんじゃなくて、そうですね、対応できますからね。雨の日の楽しみ方、ね、曇りの日の楽しみ方、晴れの日の楽しみ方みたいに、やっぱこの為替を使ってですね、っていうのは僕は逆に言うとここ最近ですね、タイに行き来しながら感じたことではあるので、ぜひそんなところで ね、円安だから悪いということではなく、海外に向けて、まあ、ポジティブに取っていくと、ね、なんか面白いし、そういった仲間が集まってくるのかななんていうふうに思いますので、ぜひぜひ参考にしていただければというふうに思います。もうそれだけで結構時間が経ってしまいましたので、はい、今日はね、手短にしながら、実はの後半で、まだまだ8月はそうです、ね、もっと為替であるのに、ビッグな実はニュースが起こったんですよ。それをちょっとここでぶつけるよりも、後半のフルクスタージャパンチャンネルさんの方でね、ちょっとここ話していきたいと思います。はい、そちらの方をご覧ください。はい、ということでね、よかったよって方はぜひ高評価、いいねの方よろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょうね。10巻クリップ、かなあらか、さわりーかー、バイバーイ。